ヤリード6ベロブル。借りたら返してもらうよ。怖い顔しちゃって。大守護者様の命にここで泊まってもらおう。トパーズさん、ああ、道理でこういう言葉があるわけだ。お金は借りた方が偉い。じゃあね、ジュエイカンさん。職務を円滑に進める秘訣は、常に不利な局面を覆す準備をしておくこと。行って、カブ。私のプロジェクトに失敗なんて許さない。見て、ベロブログの人々はまだ諦めていない。そんな彼らのためにチャンスが欲しいだけなの。